はい、同人生活です。ということで、今回もガチャガチャレンジの時間がやってまいりました。でね、今回はちょっと綺麗なものをレビューしていきたいと思います。じゃじゃん。ということで、今回はこちらなんですけれども、はい、今回もね、カプセルなんだけど、多分、いやでもどうなんだろう、綺麗かどうかは人によるかもしれないです。よいしょ。このテープ野郎、テープ野郎、外れろ。ということでね、変な声を出しながらこのテープを剥がしていくっていう感じなんですけども、剥がれました。よし、じゃあね、毎回恒例のこの紙、なんかすごい多いな、なんだこれ。紙、何これ。なんか当たるみたい。何これ。超限定スペシャルフィギュアダイオウイカが当たるキャンペーン実施中。ポイント1、触手がくねくね動く。ポイント2、他のフィギュアに絡みつく。この機を見逃すな、スペシャルフィギュアを手に入れるチャンス。もうやばいじゃないですか、もう。 もうこれめっちゃ期限迫ってるみたいな。毎月10名様に当たる超限定120体のスペシャルフィギュア。何これ、めっちゃ欲しいんですけど、めっちゃ欲しいんですけど。 どうやったらもらえるんですかこれ。うわ、締め切りが でも10名でしょ。1点。まあいいや、これはどうでもいいんですよ。これは別に今回のレビューに関係ないですからね。はい、ということで、今回はこんなやつ。どうですか？これ。雪の結晶ネイチャーストラップっていう感じでね、8種類200円ですよ。ほら、綺麗じゃね？みたいな。じゃあ見ていこうか。多重星型角板。星型、消えだ？ん？樹。ああ、もうわからん。星型角板1。星型樹、枝？枝ってなんていう？樹脂？かな？ 3。星型角板、枝、まあなんかよくわかんないですけど、六角板。なんかね、まあ雪の結晶ですよ。漢字が読めなくて、ふてくされてるっていう。これ読み方がわかんないわ。どう読むの？で、スノーフレークス。雪の結晶ということで。わあ。これ読み方書いてないのかな？英語だわ。ステラークリスタル。ヘキサゴンプレート。ステラークリスタル。全部ステラークリスタルじゃないか。ステラークリスタル。 これはステラーディン、デン、デ、デン、ドゥ、リテス。デンドリティスイズみたいな。これはステラーデンドリティーズ。ステラーデンドリティーズ。ステラーデンドリティーズ。もうよくわからんわ。という感じでね、いろいろこの説明あるんですけども、じゃあこの出たやつをちょっとね、説明読んでいこうと思います。で、僕の雪の結晶ちゃんは何が出たかというと、こちら。六角板や。六角、すげえキラキラしてる。六角板。名前がなんかよくわかんねえけど。おい。ということでね、ストラップにもなってるんで、もう、つけたいところにつけられますよ、これ。ちょっと待って。雪の結晶だからって、そう、ズームできないのやめてね。はい。あ、すごい、ツルツルしてる。でもなんだろう、これ。ペンタゴンみたい。
とてつもなくペンタゴンみたい。いやでもなんか色綺麗じゃないですかこれね。いや、いいわこれ。なんかすごくとてつもなくいいんじゃないの、綺麗。でも他のね、こういう結晶とか、結晶した結晶が欲しかったなってのはちょっとありますね。じゃあ今回はこちらなんですけれども、これちょっと見ていきたいと思います。六角板ヘキサゴンプレート。額縁状の六角板、結晶サイズはちっちゃい。シンプルな六角板は気温に関わらず多く見られるが、非常にサイズが小さいため観察には顕微鏡が必要になる。基本的に模様が少なく、小さい結晶は育つ前段階の若い結晶で、ここから湿気や温度の変化によって複雑な形状へと成長していく。つまり、これは全ての大元、オリジンみたいな感じですか？雪の結晶の。で、これが、多分、雪の結晶の赤ちゃんってことだ。これはポーって落ちてきてる途中の、この通過するあたりの気温で、こう、周りがね、こう、シューって溶けてったりとかして、こういう多重性系角板とか、この星型角板とか、こういうのに、こう、シューって溶けてって、形が変わっていくっていう感じなんでしょうね。すべての大元みたいな。ラスボスみたいなのを手に入れましたよ。はい、ということで、今回はこれ、なんだっけ？ネイチャーテクニカラーモノ。結構最近よく見るんじゃないかな。ネイチャーテクニカラーモノさんの雪の結晶チャームストラップ全8種類200円から、今回はこちら、読めるやつが出てよかった、六角板、これが出ましたというレビューでした。なんかね、もう、なんだろう、材質的にはもう、何の問題もないですね、この、ストラップとしては。あ、見て、これ、こっちもちょっと雪っぽい。こういうところまでこだわりがあったのか。すごいじゃないですか。しかもこれなんかちょっと外れるし。フックチャームみたいなのできるね。これで。はい。といった感じでした。いかがだったでしょうか。これね、あんまり売ってるところを見ないんですけども、っていうか、たまたま1個だけ見つけて、機械、自動販売機1つだけ見つけて買ったんですけど、まあね、雪の結晶とか好きな人は、探して買ってみるのもいいんじゃないでしょうか。はい、と言って、いった感じで、今回は終わりにしたいと思います。綺麗な雪の結晶でした。バイバイ。